直火ができる内山分校キャンプ場。レースがそのまま帰らないで。焚き火で出た炭や灰は自然には戻りません。片付けはめんどくさいけど、誰かの火が誰かの大切な場所を奪うかもしれない。だから、あなたはできるキャンパーになろう。内山分校キャンプ場では、ほうきとちりとりを常設。直火が熱いうちは、テントを先に片付けて時間を有効活用。それでも暑い場合は炭を広げて、ゆっくり水をかけて冷まします。冷めた灰や炭は、ほうきとちりとりで集めて、袋に入れてお持ち帰りをお願いします。来た時よりも美しくが、かっこいいキャンパー。どうしても面倒な人には、直火っぱっていう片付け代行サービスもありますよ。自然を大事に、キャンプも焚き火も楽しもう。